じゃあ、じゃあ、はい、はじめ。はいはい。Hello there、始まりました、おもちゃチャンネルです。今回はですね、スペシャルゲストということで、まずは、たわしさんに。はい、たわしと申します。よろしくお願いします。ね、はい、そして、ね、Hey guys! 鈴木監督です。そもそもあれですね、このいきさつは、はい、私の酔っ払い部にたわしさんがこの間来て、そうですね、そこに森田先生が、3万円のスーパーチャット、そんなにしてない、3000円、ね、そうで、あと、たわしさんをまず紹介しなきゃいけないですね。去年、はい、東大をある番組の企画で受けて、ね、もう惜しくも2点数ぐらいだったんですね。いやいや、ちょっとね、それを、それを、ね、で、出てたんですか限りなく出てた。限りなく出てた。限りなく近いところに、ドラゴンホリー。ドラゴンホリー、限りなく近かった。今年また再試験、もう一回チャレンジということで勉強して、紹介してください。で、はい、私の家に来て、一応、たくみさんと私が数学を、ほんのちょっとだけ、2問解説されて、そこで、森田先生が、じゃあ僕が英語っていうことで、そうですね。で、今回の企画になったんですね。河合さんが喋ってないから。で、時すでにお寿司で、全部担当してくださる感じで。で、東大の学問の英作文の添削をしてほしいっていうことだったんで、はい、で、俺も呼ばれたから、俺もやってきました。お笑い芸人よりもガンガン喋って、すいません。勢いに圧倒されそうです。自分のチャンネルだと喋らない。鈴木貫太郎さんもですね、はい、解いてきたということで、はい、しかも2個入ってる、2通り入ってる、意欲的、僕1個しか書いてないですからね、すごい、ね、作文のですね、東大の、まあ、手紙ですよね、はい、手紙の編集で、辞書、はい、ネット検索、一切してきませんでした、おお、だから難しい単語はちょっとで、ね、これ使えないって思っちゃって、あと、森田先生が実は武田塾で英作添削、あれをちゃんと見て、あ、見てたんです、見て、で、日本語で発想して、それを英語にするのはダメって言われたから、ある使いたい。ワードを後でちょっと聞きたいなるほど、はい、分かりました、僕より意欲的ですごいですね、今この場でそうそうそう、この場で見ます、はい、本当に、じゃあ、じゃあ、はい、あずみ見ていいと思いますね、これ英文見ても分かんない人もいますもんね、いきなり私、お前のおじいちゃんだよって言ってきてですね、いきなり遺産あるぜ、はい、みたいな、この内容は、ね、私さすがに全部わかりましたよ、あ、さすが、知らなかったけど、あ、推測で、あ、こんな話だな、おお、ほぼ全部内容は理解できました、なるほど、で、もうちょっとの命しかないみたいな感じで、はい、そうですね、遺産みたいなのをあげるんだけど、だってしかも私3歳の時からもう会ったことないでしょ、そう、特殊な話です、ウハウハだよ、それでまあ何に使うかをね言ってくれっていう風に言われて、はい、でなんでそれを使うのかっていうので条件をちゃんと満たしてない、あ、そう、俺はそれをちゃんと意識した、お、あのホワイトをちゃんと答えなきゃいけないっていうのは意識した、はい、しかもだって車体ですからね、そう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 、そうなんです、デタリックなんですよ、ちゃんとデタリックデタリック違ってくる、デタリックみたいな、まあ、そうと言うね、うるせえな、これ知ってます、ツイッターの面白い回答あったな、これ、あ、そうだ、知らない、知らないですね、いや、こんな詐欺に引っかかるわけがない、なるほどね、あ、それ分かったかもしれないな、I'm glad to know that you're going to die. ひど、ひど、ボケてきた、いきなり。I'm glad to know that you're going to die. って言ってますね。死ぬこと嬉しいって。わわわ。ちゃんと、これ倫理的なことは、文章文で書いてるんだけど、採点記事に入る。Leaving me vast wealth とか難しい表現使ってますね。ね、まあ、そのまま書いてあるからなんですけどね。はいはいはい、あ、なるほど、これ文法的に間違ってないですか、いや、あってますよ、別に。この Leaving って俺、分子構文で生まれた表現で使ったんですけど。別にいいです。すごい硬い表現ですけど、まあ。固く使ってますね。I'm happy because I can manage my life without working. ね、ああ、そういうことですね。やっていけるってことですね。働かずに生きていけるっていうのをどうやって表現するのかが分かんなかったから。まあまあまあ、リブとか、うん。リブで、リブだとなんかいいのかなって。だけで、ね、大丈夫ですよ。はい、で、without working. で、I will use your money, which is my money. とか、うん、ちなみに、まあはい、文法上言っとくと、which の前にカンマを入れてやらないといけない。your money って書いてあるんでね。省略格がついてる場合は。で、which is my money after your death. なるほどね。for taking care of a few wives and medicals. この for taking 離れてんですね。離れちゃった。だいぶ離れてんですね。a few wives ってですね。a few wives ね。あ、まあ。まあ、初めて妻の複数形。複数形。妻の複数形を初めて使った。よく出てきましたね。合ってますけど、はい、合ってますけど。うん、2、3人でもいいかな、かけるですね。で、and you ask me why? Ask to me why ってことですかね。Ask me, ask to me なんだっけ。え、だから過去です、過去。あ、そっか。時制。時制ね。
で、I tell you, I'll tell you, I will tell you, I will tell you. You're spending so much money without earning myself makes me happy. ああ、ここでね、あぶく銭って入れたかったんだけど、なるほど。で、その森先生が言うように、ね、日本語で発想して英語にしちゃいけないって言われたから、まさかバブルマネーじゃねえだろうなと思って。で、だから、Getting so much money without perspiration とか考えたんだけどね。ああ、なるほどね、うん。そういうことも考えた、ね。ただ、perspiration はちょっと、スペルが絶対間違えた。あ、焦ってる。パスパレーションって、Genius is 1% inspiration and 99% perspiration。 だから汗っていうのを努力っていうふうに言ってるわけです、それは。Earning it とかですか、お金を入れてやんないと、これだと自分をゲットするになっちゃうんですか。さすが、伊達に取り組みやってるんだったよな。I'm looking forward to your good news。 もうすごい、ジョークが満載。すごいな、ね、そういうなるほどね、はいはいはい、あのジョークであろうとちゃんとかけてれば何の問題もないんで、この理由のところをどう取るかですよね。理由ってその使い道と理由がつながってなきゃいけないんだ。なるほどね、使い道の理由になってないですね、これはね。でも女性をたくさん囲うのにあぶく銭でうわうわって感じ。あ、それを書いてあげれば大丈夫ですけど、そこが書かれてないんで、幸せだからとしか書いてないんで、この上とつながれば、はい、この他の人のあなたのお金で他の人に使えたらめっちゃ嬉しいみたいなのが書いてあったら、はい、じゃあ20点中10は確実に超えますね。どうする？いや10は超えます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 、半分は超えます。じゃあ、はい、これは結構すごい、10すごい、まあ3ぐらい上げるかな。6割上げるかな、上げるかな、5得点6割取れば、ね、人によっては多分なんかここが書いてないじゃんって言ってもうがっつり減らしちゃう人もいるけど、僕は文法点が3箇所ぐらいだったんで大きい間違いが。I'm very sorry と変わったよ、めっちゃさっきと別人じゃん。今度下からすごい。I'm sorry to hear that you're passing away. ね、死んじゃうんですね。And I hope you have blissful last days. Last days of your life っていうのは名詞が重なっちゃってるので、ちょっと意味が分かんなくなっちゃいますね。あ、そうなの。Last days of とかですね。Blissful ってあるんですか？Blissful、 え、知らずに書いたんですか？え、なんで？あれ？あれ？怪しいですね。なんか。俺、はい、息子にやらせた。わあ、今日。だからだってネット検索はしたよ。なるほどね、なるほど、息子はネット検索じゃないからってことですね。だから内容が最後に先入観出ちゃったな、いい感じで。いやいや大丈夫ですよ、全然。で、 I inherit your asset ですね。 asset っていうのが知ってますか？じゃあ財産、すいません、そうです、財産ですね、はい、your asset で、I use the I will ですね、これもだから、未来の、ダメじゃん未来系未来系にして、ね、I will use that money to pay my tuition for med school。 もうこの時点でカンタロウさんじゃねえっていうのは、まあ、すぐわかる。いやでも息子もこれだって、まあまあ医学部じゃないから、医学部じゃないけど tuition とか絶対カンタロウさんが出せるわけがないっていうのはもうバレたんです。すごい単語いっぱい知ってます。I have aspire ってなんか出せるわなんでこんな難しい表現ですか、先生。 Aspire to become a doctor。 このものすごいなりたい、 Aspire to ってやりたい、なりたい、あ、強い意志みたいな感じ。そうです、ものすごくこう思ってるって、ですね、Have aspire、ね、で、Save many lives、ね、多くの人の命を救いたい。それはすぐわかります。 But unfortunately, med schools are expensive。 そりゃそうですね。 And my parents' income is insufficient to pay for it、ね、うちの親の金は不十分であると、それに払うには。本当ですか？ I promise I'll make most out of your money、ね、もう最大限生かします。さあ、最後分かんなかった。 out of your money って何なんですか？ほぼ合ってるから、まあ18あれ高い、やるじゃん、かなんか。そう、この理由もちゃんとできてますし、うん、使い道も書いてあるから、うん、さすが次男さすがですね、はい、これはじゃあ次田橋さんです、はい、どっちにしろだまさか3人戦ってたっていうね、はい、第3のまさか第3の敵がいたっていう。内容でもちょっと得点でもちょっと自信ないですね、これは、はい。Be sure to give me a thumbs up and subscribe to my channel. See you next time. Take care.